はい、ブッシュクラフトライダーです。こんばんは。夜です。この間ですね、同志に行った時ですね、尾上製作所のですね、バーベキューフォールディングコンロの紹介しますって言ってね、よく見たらね、全くしてないです。ただ焚き火やってるだけでしたね。申し訳ありません。それでですね、今日ね、また反省会ですね。またいつものように反省会、自宅でね、反省会したいと思ってますよ。それでですね、ちょっとね、今日比べるために前使ってたね、ユージャックっていうところのですね、これもやっぱりコンロなんですけど、ライダーは焚き火台として使ってますね。なんで焚き火台で焚き火しないんだって言うんですけど、もう答えは一つなんですよね。値段が高いんです。はい。ユニフレームとかですね、もううちのスノーピークとかあるんでしょうけど、ああいうのね、高いんですよ。8000円とかね、1万円しちゃうんですよ。ライダー買えないんですよ。あとね、もう一つあるんですよ、もう一つね。高さがね、高いんですよ。ライダーね、地べた座りなんで、なるだけ低い方がいいんですよね。ただこの尾上製作所のはね、ちょっと高いんですよ。福島のマッスル行くときに、親方にね、釘に刺されてたんで、直火ダメですよと、それはダメでしょと。で、芝生なんで、ちゃんとしてるの持ってきてくださいよって。ちゃんとしたのないんですよね、ライダー。持ってないんですよ。芝生焼いちゃうと困るんで、高いやつ、地面から離れるやつを買うためにね、唯一買ったんですけど、アマゾンで3000円でしたね。3080円とかそういう金額でね、買って、アマゾンでもベストセラーなんですよね。ベストセラーなら間違いないだろうってことで買ったんですけど、まずね、これ組み立てていきたいと思うんですけどね、サイズがですね、折りたたんだ時ね、高さが3センチぐらいですかね。それで、このが31センチ。で、こっちがね、21センチなんですよ。じゃあごめんなさい、23センチね。こっちのね、ユージャックの方はね、ちょっと小さくてね、20センチの、ごめんなさい、30センチの20センチなんですよ。そんなに変わらないですけどね。そんなに大きさは変わらないです。でですね、高さもね、そんな感じです。2センチぐらいなんですよね。で、重さが、尾上の方が 1.8 キロ。で、ユージャックの方ですね。こっちの方は 1.4 キロなんですよ。ただね、こっちのユージャックの方は、ノースイングのが本家ですね。で、あとは武田コーポレーション。全く一緒ですね。ちょっと網が違うんですけど、作りも一緒で、ノースイングのが3000円ちょいなんですよね。このユージャック買ったの2800円のやつが1800円なんでね、ライダー1800円と買いました。普通は2800円です。武田コーポレーションの今安いですよ。今2000円ぐらいですかね。そのぐらいで売ってるんで、今は武田がお買い得ですよ。そういうこともあるんですけどね。尾上の話なんでね、今日は尾上製作所さんのね、これね、展開とかね、組み立てはそんな楽なんですよ、これ。こうやって、中に網と、下に引くやつと、ここにね、ロストルが入ってるんで、こうやってひっくり返すだけなんですよね、これ。あとは下に勝手にね、こうやって出てくるんですよ。こういうふうにね。これ、よく見ると三角、なってるんですけどね。それでこうやって、ここの爪ですよね。ここの爪のとこに、これをカチャッとはめるだけなんですよ。これで終わりなんですよね。よいしょ。これはね、意外と簡単なんですよ。よく見るとね、これで、これを動かして、ここにはめる格好なんですよね。ワンタッチっていうかそんなにワンアクションぐらいで組み立て終わっちゃうんですけどね。で、ロストル入れて、よいしょ。それで完成なんですよね。よいしょ。おう、カメラ動いた。ごめんなさいね。こんな感じでね、簡単に組み立てはできるんですけどね。まだね、1回しか使ってないんで、ピカピカなんですけどね。ちょっと焼きは入ってますけどね。で、あとですね、さっき言った芝を焼かないために、遮熱板をですね、ここに下に引くんですよ。
これによってね、あんまりね、これ下にね、灰が落ちるってことないんですけど、まあ下の芝生を焼かないためのやつなんですね。まあ、テーブルの上でもできるっていうぐらいなんで、下に実際手をこうやってやったんですけど、熱くなかったです。で、まあテーブルの上でもできるよっていうことなんですけど、で、本来は、炭をね、ここに炭を引いて、で、網で、焼肉ですね。これタバコしかないですけど、これ本当はこういうふうにね、焼肉やったりする。ね、エビ焼いたり。本来はそうやって使うやつなんですけど、ライダーは、これを焚き火台としてね、使うんですけどね。まあ、動画でも見たように、まあまあ、いい感じで燃えてくれたんでね、これからちょっと、よいしょ、芝生のサイトはね、これ持っておこうかなと思うんですけどね。それで、よいしょ。まあ、ライダーはね、焚き火として使いますけど、まあ、コンロとしてもね、使うんで、こういうね、これ自分でね、鉄パイプ、何ミリかな、これ。10ミリぐらいかな。12かな。これ、U の字に曲げて作ったんですけどね。200円ぐらいかな。これ200円ぐらいで買ってきて、耐熱スプレーで、まあ、バイク乗るんでね、マフラー用の耐熱スプレーで黒く塗ってありますけどね。まあ、こんな感じでね、使うんですよね。これでね、まあ大体フランス軍のレスキットのね、これで大体ね、まあ、動画でも見たんですけど、焼きそばやったりとか、ラーメン作ってるんですね、これでね。蓋は自作っす。蓋は自作っすね。はい。それと、あとは、肉焼くときに、これで焼くんですよ。キャプテンスタックのですね、合わせ網ってやつですよね。これ大と小があるんでね、これはね、小の方ですね。ちょうどね、ステーキなんか焼くんですよ。ステーキとかチキンね。そのぐらいの大きさ焼くと、タバコですけど、これをこういうふうに閉じて、まあこういうふうに焼くんですよね。まあこんな感じで、焼いてみると、美味しい肉できるんですよ。まあその時火が出てちゃうんですよ。焚き火がね、大きになってからやるんですけどね。あとフライパンですね。ライダーフライパンじゃねえ、グリルパンだろって。これ家の魚焼きなんか突っ込むやつだと、これ意外といいんですよ。フライパンとしてはね。焦げつかないですよ、これね。こんな薄いくせにね。これ 1ミリぐらいしかないんですけど、焦げつかないですよ、これあんまりね。まあこれでね、ステーキ焼いたり、パエリアやったことねえか、パエリアなんて。まあ肉焼くぐらいですね。あとチキン焼くとか。あとね、朝はね、これ2つ買うんですよね。これね。ちょうどね、ベーコン3枚。目玉1個でね、ちょうどよくできるんですよ、これね。ちょっとね、こうへこんでるんですけど、ちょうどいい大きさになるんですよね。これでやっちゃうとね、広がっちゃって薄くなるんですよね。目玉焼きのね。で、まあこれでやって、今度こっちを蓋にするんですよ。蓋ね。こうやってやるんですけどね。これがね、焦げつかないんですよ。びっくりするんですよ、これ。うん。焦げつきそうなんですけど、焦げつかない。しかも錆びない。和平フレンズってとこになってました。これ1000円？これね、キャプテン、これ18センチなんですけど、パール金属でも出てますけどね。まあ、キャプテンスタッフの元の会社ですけど、20センチ、16センチ出てますけど、これは18センチでしたね。こんな感じでね、やるんですよ。まあね、もともとはね、こっちだったんですよ、さっき言うところのね。ノースイングルの OEM ですね。まあ、ほぼね、これ作り一緒なんですけど、まあ、ライダー G ね、そのまま座ってロースタイルでやるんで低い方がいいんですけどね。まあ直火いいよっていうところじゃなきゃね、ここにね、こういうふうにね、溝切ってあるんですけど、これに合わせてあげるだけなんですよ、これ。こうやってね、よいしょ。もうね、これ歪んじゃってるんですよね。だいぶ使いすぎて。こういうふうに。これエッジ型になるんですけどね。あとは、よいしょ。これをね、よいしょ、こうしてね、もうだいぶ歪んじゃってるんでね、もうこれ、だいぶひどいですね。よいしょ、まあ、こんなもんですけどね、ステンレスでね。よし、こういうふうにね、ちょっとこれ入ってないですけど、それは勘弁してください。で、本当はね、ここにも、こう入れるんですけどね、入れろよって、はい、入れました。で、ノースイングルとね、武田コーポレーションなのは、こんなね、網がついてくるんですよね、こういうね。
U ジャックだけね、こういうのやつついてくるんですよ。これ一回も使ってないんですけどね。本当はこれでね、押した。本当はこれをね、でやるんですけど、本来はね。はまんないな、もう歪んじゃってね。これ入ってないな、こうしっかりね。はい。これでね、やるんですけども、かなり歪んじゃってるんで、で、ライダーは、ここを開けて、こうに焚き火するんですよね。よいしょ。こういうふうにね。冬寒い時は、遮熱板代わりにね、風よけとかこうやるんですよね。こういう格好でね。これが一番ですけどね。だいたい今までこんな感じでやってたんですけどね、こうやってね。動画にも出てくるかな、少しはね。これが多かったですね。まだね、探せばね、ノースイングルのどっかにあるはずですよ。どっかやっちゃったですよね、ノースイングルのやつね。バイクで使おうかなと思ったんですけど、結構重たかったもんで、B6 買ったっていうね。その後いろいろ買いましたけど、でね、今回は、A4 か。A4 サイズね。今まで B6 サイズが多かったですけど、焚き火向けじゃないもんでね。かまどグリルとかね。焚き火するにはやっぱり30センチ、本当は40センチ欲しいんですよね。40センチあれば、どこのキャンプ場行っても大体の薪入るんですけどね、ちょっとね、30センチだと、はみ出ちゃうことが多いんですけどね。このぐらい、5センチぐらいはみ出るんですけどね。もせるんで、もしちゃいますけど、そんな感じでですね、焚き火しながら、肉とかね、料理はあんまりしないんでね、ライダーね。焚き火を楽しむための道具ですね。ただこれはね、下が低いんで、ここね、下が低いんで、芝生のサイトだと燃えちゃうんですよね。中に、下にね、ブロック買ったりとかしてね、今までやったんですけど、これからね、ちょっと芝生のとこはこれ持ってこうかなと思ってたんですよ、買ったんでね。これでね、ブロック持ってくとね、これいくら 1.4 キロでも軽いっつったってね、もう全然重くなっちゃうんで、こっちはね、1.8 キロなんですけど、これだけ持っていけばね、十分なんで。これだとね、ブロック持ってったり、いろいろ、もっと荷物増えちゃうんでね。ただもう歪んじゃってるんでね、どうしようかなって言ったらどこでしょうね。いや、今日はね、簡単っていうか適当ですけど、いつもそんな感じですけど、尾上製作所のね、フォールディングバーベキューコンロをですね、焚き火台にして使おうっていうのがテーマでしたね。これがね、アマゾンでいうベストセラーって書いてあったんですよね。今載ってないですけどね、ベストセラーらしいんですよね、これね。3000円ぐらいで。あとこれね、いろんなね、パーツもあるんですよね。オプションパーツね。上にね、鉄板もあるんですよ。鉄板ね。結構厚くて良さそうな鉄板ありましたよ。ここにね、ちゃんとしたこのサイズのやつね。鉄板を乗せたりとかですね。あとね、袋とかね、いろんなね、オプションパーツがね、尾上製作所さんにはあるんですよね。これでね、ロストルだったりとか。もともと入ってきたのがね、こういうクリアケースね、みたいのに入ってきたんで、この大きさなんですよね。バイクで行くにはちょっと大きいかなって感じなんですけど、積載あるバイクだったらいけると思うんですよ、これでね。で、ノースイングルとかですね、武田コーポレーションさんのはね、もうちょっとコンパクトでね、こういう袋に入ってくるんですよね。これに入れて持ってくるんですけどね。ちょっと分かりにくいんで箱にしますけど、もともとこの箱に入ってきましたね。この箱に入ってきたんで、大きさは、ほんと高さだけが違うって感じです。幅は一緒ぐらいですね。あとはもう使った感覚でしょうけどね。なんとなくね、レビューによると、尾上製作所が耐久性はあるようなこと言ってました。歪まない。こっちはね、普通に使ってれば歪まないんでしょうけど、焚き火ガンガンやるんでね、歪んじゃうんですよ。それでも半年ぐらい持ったんでね、いいんじゃないかなと思います。それじゃあですね、今回もグダグダなレビュー動画になっちゃいましたけど、誠申し訳ありません。ご視聴ありがとうございます。ブッシュクラフトライダーでした。芝生焼いちゃうと困るんで、高いやつ、地面から離れるやつを買うためにね、唯一買ったんですけど、アマゾンで3000円でしたね。3080円とかそういう金額でね、買って、アマゾンでもベストセラーなんですよね。
まあベストセラーなら間違いないだろうってことで買ったんですけど、まずねこれ組み立てていきたいと思うんですけどね、サイズがですね、折りたたんだ時ね、高さが3センチぐらいですかね。それでこのが31センチで、こっちがね21センチなんですよ。じゃあごめんなさい、23センチね。こっちのね U ジャックの方はねちょっと小さくてね、20センチのごめんなさい、30センチの20センチなんですよ。まあそんなに変わらないですけどね。そんなに大きさは変わらないです。でですね、高さもね、そんな感じですよ。2センチぐらいなんですよね。で、まあ重さが、尾上の方が 1.8 キロ。で、U ジャックの方ですね。こっちの方は 1.4 キロなんですよ。ただね、こっちの U ジャックの方は、ノースイングのが本家ですね。で、あとは武田コーポレーション。全く一緒ですね。ちょっと網が違うんですけど、まあ作りも一緒で、ノースイングのが3000円ちょいなんですよね。この U ジャック買ったの2800円のやつが1800円なんでね、ライダー1800円と買いました。普通は2800円です。武田コーポレーションの今安いですよ。今2000円ぐらいですかね。そのぐらいで売ってるんで、今は武田がお買い得ですよ。まあそういうこともあるんですけどね。まあ、ここに炭を引いて、で、網で、焼肉ですね。これタバコしかないですけど、これ本当はこういうふうにね、焼肉やったりする。ね、エビ焼いたり。本来そうやって使うやつなんですけど、ライダーは、これを焚き火台としてね、使うんですけどね。まあ、動画でも見たように、まあまあ、いい感じで燃えてくれたんでね、これからちょっと、よいしょ、芝生のサイトはね、これ持っておこうかなと思うんですけどね。それで、よいしょ。まあ、ライダーはね、焚き火として使いますけど、まあ、コンロとしてもね、使うんで、こういうね、これ自分でね、鉄パイプ、何ミリかな、これ。10ミリぐらいかな。12かな。これ、U の字に曲げて作ったんですけどね。200円ぐらいかな。これ200円ぐらいで買ってきて、耐熱スプレーで、まあ、バイク乗るんでね、マフラー用の耐熱スプレーで黒く塗ってありますけどね。まあ、こんな感じでね、使うんですよね。これでね、まあ、大体フランス軍のレスキットのね、これで大体ね、まあ、動画でも見たんですけど、焼きそばやったりとか、ラーメン作るってんですね、これでね。蓋は自作っす。蓋は自作っすね。はい。それと、あとは、肉焼くときに、これで焼くんですよ。キャプテンスタックのですね、合わせ網ってやつですよね。これ大と小があるんでね。これはね、小の方ですね。ちょうどね、ステーキなんか焼くんですよ。ステーキとかチキンね。そのぐらいの大きさ焼くと、タバコですけど、これをこういうふうに。まあ、尾上の話なんでね、今日は尾上製作所さんのね。これね、展開とかね、組み立てはそんな楽なんですよ、これ。こうやって、中に網と、下に引くやつと、ここにね、ロストルが入ってるんで、こうやってひっくり返すだけなんですよね、これ。あとは下に勝手にね、こうやって出てくるんですよ。こういうふうにね。これ、よく見ると三角、まあ、なってるんですけどね。それでこうやって、ここの爪ですよね。ここの爪のとこに、これをカチャッとはめるだけなんですよ。これで終わりなんですよね。よいしょ。これはね、意外と簡単なんですよ。まあ、よく見るとね、これで、これを動かして、ここにはめる格好なんですよね。まあ、ワンタッチっていうかまあ、そんなにワンアクションぐらいで組み立て終わっちゃうんですけどね。で、まあ、ロストル入れて、よいしょ。それで完成なんですよね。よいしょ。おう、カメラ動いた。ごめんなさいね。まあ、こんな感じでね、簡単に組み立てはできるんですけどね。まだね、1回しか使ってないんで、ピカピカなんですけどね。まあ、ちょっと焼きは入ってますけどね。で、あとですね、まあ、さっき言った芝を焼かないために、遮熱板をですね、ここに下に引くんですよ。これによってね、あんまりにね、これ下にね、灰が落ちるってことないんですけど、まあ、下の芝生を焼かないためのやつなんですね。まあ、テーブルの上でもできるっていうぐらいなんで、下に実際手をこうやってやったんですけど、熱くなかったです。で、まあ、テーブルの上でもできるよっていうことなんですけど、で、本来は、炭をね、落ちて、
まあこういうふうに焼くんですよね。まあこんな感じで焼いてみると美味しい肉できるんですよ。まあその時火が出てちゃうんですよ。焚き火がね大きになってからやるんですけどね。あとフライパンですね。これライダーフライパンじゃねグリルパンだろって。これ家の魚焼きの中突っ込むやつだとこれ意外といいんですよ。フライパンとしてはね。焦げつかないですよこれね。こんな薄いくせにね。これ 1ミリぐらいしかないんですけど焦げつかないですよこれあんまりね。まあこれでねステーキ焼いたりパエリアやったことないかパエリアなんて。まあ肉焼くぐらいですね。あとチキン焼くとか。あとね朝はねこれ2つ買うんですよね。これねちょうどねベーコン3枚目玉1個でねちょうどよくできるんですよこれね。ちょっとねこうへこんでるんですけどちょうどいい大きさになるんですよね。これでやっちゃうとね広がっちゃって薄くなるんですよね目玉焼きのね。でまあこれでやって今度こっちを蓋にするんですよ。蓋ねこうやってやるんですけどねこれがね焦げつかないんですよ。びっくりするんですよこれ。焦げつきそうなんですけど焦げつかない。しかも錆びない。和平フレンズってところになってました。これ1000円。これねキャプテンこれ18センチなんですけどパール金属でも出てますけどね。まあキャプテンスタッフの元の会社ですけど20センチ16センチ出てますけどこれは18センチでしたね。こんな感じでねやるんですよ。まあねもともとはねこっちだったんですよ。さっき言うところのねノースイングルの OEM ですね。まあほぼねこれ作り一緒なんですけどまあライダー G はいブッシュクラフトライダーです。こんばんは夜です。この間ですね同志に行った時ですね尾上製作所のですね、バーベキューフォールディングコンロの紹介しますって言ってねよく見たらね全くしてないです。ただ焚き火やってるだけでしたね。申し訳ありません。それでですね今日ね、また反省会ですね。またいつものように反省会自宅でね反省会したいと思ってますよ。それでですねちょっとね今日比べるために前使ってたねユージャックっていうところのですね、これもやっぱりコンロなんですけどライダーは焚き火台として使ってますね。なんで焚き火台で焚き火しないんだって言うんですけどもう答えは一つなんですよね。値段が高いんです。はい。ユニフレームとかですねもううちのスノーピークとかあるんでしょうけどああいうのね高いんですよ。8000とかね1万円しちゃうんですよ。ライダー買えないんですよ。あとねもう一つあるんですよ。もう一つね高さがね高いんですよ。ライダーね地べた座りなんでなるだけ低い方がいいんですよね。ただこの尾上製作所のはねちょっと高いんですよ。福島のマッスル行く時に親方にね釘に刺されてたんで直火ダメですよと。それはダメでしょと。で芝生なんでちゃんとしてるの持ってきてくださいよって。ちゃんとしたのないんですよねライダー持ってないんですよ。